なんだろうから正面が止まんねえよ。あの火力だよ。見てこの天気。めっちゃキャンプビューだろこれ。気持ちいいっすよね。こんな雨とか言ってたじゃないですか。全然違う。コパトン持ってくるべきだったなこれ。コパトン。サンオイル。ああ、行きました。すごいっすね。およそ3キロ先工事のためさあ、車線規制です。およそ1キロ先右方向。あの雲の中だな、おそらく。およそ1キロ先。行こう。行きます。はい。1時間かかんない。それだと全然。ここで一応待ちみたいな。休業とか出ました。どういう話なんですか。東京、あれですね。アメリカンホラーストーリー。ある、昔その殺人事件とかいろんな事件があった、豪邸っていうかまあ家が、アメリカかみたいな、LA かな、みたいな LA ですね。でそこに引っ越してきて家族がいて、でそれでまあいろいろ怖いことが起こるよ。シャイニング的な感じですね。ちょっと違うな。あれは親父がおかしくなっちゃうよ。じゃないますね。じゃなくても怖い。普通にもうその屋敷帯でみんなことが起きてるんですか。最初その1話完結でこう何話もあるかなと思ったら結構繋がってるね。何話ぐらいあるんですか。何話ぐらいあるんですか。わかんない。でもシーズン2まで多分あるんですね。よう繋げますね、そんな屋敷の中の話。途中でまだ俺2話かな2話か3話しか見てないかなるほど、まだ駆け出しのそう初めなんで。らただ引き込まれてるんですよ。面白いですね。アメリカンホラーストーリー。いやー、見たいけどな。もしネットフリックス見るとしたら、やっぱり映画ですね。でもあれタバコ食ったの確かに。そう思うと安いんですよ。めっちゃ安いぞ。やめてよかったかな。まだやめできれてないですけど、ちょっとついてる時ある。ありますよ、やっぱ。俺も1週間過ぎたらもう大丈夫だった。結構依存してたかもしれないですね。俺がでも酒とタバコをどっちやめるっていうよくあるとありますね。俺絶対酒やめるって言ってあ、そうですか。でもそこまでですか。たの。そんなにタバコやタめらんない。バコあれやったんですか。そう。でも酒はやっぱやめらんないもん今。酒は結構あれですよね。やっぱちょっと飲みたいなってなるもんね。なりますよね。ちなみに、まあ、さっきいろんな天気予報いろいろ違うって話じゃないですか。ここは全部曇りでしたけど、もう一個の方は11時から雨降るってことでした。ジャストっすよね。そうあれでしょ富士宮市。藤波でしたね。でも多分その天気予報と全然違うからね。やっぱり山ですもんね。そうそうそう。雨降り終わりましたですね。まだちょっと来やがる。こんな感じだったんだ。この日はあれですね。淡々と行って
何してんすかね。登山さん写真。こっから1合目ってことじゃないですか。ここ止めて怖くない？下で発見しちゃうんだよ。怖いっすね。ここあれですか、視界、何ですか、樹海ですか。多分お、一人で。声だけした方がいいかな。どうしたんですか？こんにちは。まずいっすね、家でかもしれない。でも、これ樹海じゃないのかな。樹海じゃないんですか。近いだもん。樹海ですよ。樹海に引っ掛けですよね、それ僕じゃないですか。小学校の時の。濡れてないもん、地面。大丈夫ですね。ほんとめっちゃあれだよね、景色いいね。海ですか。海が見える。いや、富士山。富士山が見えますか。最高じゃないですか。この先カーブです。見えないんだけど、前が。まずいっすね、これ。幻想的だ。ほんま見える。世界に行きそうだよね。怖い。世界転生もんか。富士クラシックホテル。コースの前が富士クラシックだ。つながってるんですか。大丈夫そうっすね、雨。サクッとタープをまず設置してしまおう。はい。右方向です。雨降ってても、その会場自体は空いてるんですよ。大丈夫。じゃあやろうと思えばできる。方向です。どこと言ってんの。富士山見えないんじゃないですか。全然見える。別にここに来る人なかったら、もっと近いところでも。どうせ見えねえんだ。それめっちゃおしまいっすよ。いける感じしましたよね。ね途中まで全然、まあ全然じゃないですけど。え。でもこれ多分こう、そのまま抜けてくんじゃない？そうですよね。ちょっと経てば多分。斜め右方向です。この辺をどこでも使っていいってことですか。そう。いますよ、いますよ。来た。斜め右方向です。この先実際の交通規制に従って走行してください。出た。まもなく目的地付近です。じゃあ、そうです。いいです。はい。はい。今受付に検温を行ってますので、はい。ちょっとこちらのアイカップの方を置いていただきはい。ちょっと天気って荒れそうですかね。なんとも。一応もう雨予報です。そうですね。なんとも言えんって言ってましたね。まあ、本当のこと言えないんだろうな。そういうことですよね。いや、今日は最悪ですよ。言いたいところだろうけど。まあちょっとごもってましたからね。それは結構サバサバ言ってたのに急に思い出したんで。これ私に聞くみたいな。見ればわかるでしょ。の
あれ分別とか書いてある。これこれゆるキャン出てくるとこだね、出てきますけど、これ出てきますね。なんか買ってるんですよ、これ。水場があるっていう水でラーメンを作って、なるほど。米炊いて、近い方がいいですね。何かっていうと。変な、この誰かの動線に入ってると、毎回通られるんだよ、その便所に。なるほど。出ますか。水がないんだよね。あ、このホイールのところには2個ありますよ。多分反対側だと思いますけど、こっちも。靴超濡れるな、これ。血濡れました。雨の音っていいですよね。いいね。